おはようございます。本日は7月17日の金曜日です。朝4時半ぐらいです。平日なんですけど、雨も落ち着いて、もうしばらく降らないみたいなんで、いいだろうと。渓流の朝練の方に来てみました。1時間半ぐらいの時間ですね。この前良かったエリアに来てみました。1時間半ぐらいで狙えるところっていうのは結構限られるんで、道路から降りてすぐ行けるようなところにいました。今日もまず朝で2桁釣れればいいなっていう感じでやっていきたいと思います。最近ちょっとルアーロストしてるんで、結び目とかラインのチェックは怠りないようにしながらやっていきたいと思います。